本心正伝合気柔術の岡本です。来年5月の31日、6月1日の2日間、フランスのパリの20区で、私のセミナーを開催いたします。詳細について、あるいは申し込みについては、この動画の概要欄にリンクを貼っておきますので、それを参照してください。ぜひ、ヨーロッパの方に来ていただきたいと思っていますので、ふるってご参加をいただきたいと思います。よろしく